会話の中で感染が広がっているとか、非常に小さな粒子ということで、マイクロメーターの粒子、マイクロ飛沫感染とも呼べるような、そういった状況が起きたんじゃないかなというふうに考えられます。そのマイクロ飛沫、小さな粒子の中にもたくさんのですね、生きたウイルスがいて、大きな声での会話、あるいは激しい息遣い、そういった中でですね、このマイクロ飛沫ができて、それが近くの人、その人が吸い込むことによって感染が広がる、そういったリスクが見えてきたものと思います。空気が淀んでいると、つまり空気の流れがないということで、マイクロ飛沫そのものは、落ちたり、違う場所に動くことはできませんので、長時間その場所に留まるっていうことになります。